テルに着きました。まあ明日今シーズン最終戦ということで、アウェイに来てるんですけど、まあ明日の結果次第で、優勝だったり昇格だったり、そういうのが決まってくるような本当に大事な試合になってます。まあ本当に、1年間通して戦ってきてこの順位にいられるっていうのは本当にいいことですし、まあこういう昇格争いのなんていうかこうヒリヒリ感というか緊張感っていうのは、まあ、本当にサッカーをやっていて、そこまで緊張感のある試合っていうのは、なかなかできるもんじゃないと思うので、まあ、今回もこのチームで、そういう試合があるってことが本当に、嬉しく思います。まあ明日、最後の試合なんですけど、僕自身、昨日に契約満了の、リリースを出させてもらったんですけど、満了って言われたりとか、そういうのですごくモチベーション保つのが難しい時期だったりもするんですけど、僕自身も、契約満了ですってことを言われて、まあ、正直少しは、予感はしてたんですけど、やっぱりね、いざ言われると答えるものがあるんですけど、まあ、契約上、1月まではグルージャの選手ですし、まあ、そういうふうな契約をいただいてるんで、まあ、しっかりその最後までやるっていうのが、サッカー選手としての使命だと思うんで、しっかりと最後まで戦おうと思います。まあ、だから本当に明日優勝を決めたとして、来年 J2 に上がってってなっても、まあ、そこには僕はいないので、まあ、やっぱりすごく悔しくはありますね。まあ、とにかく本当にグルージャの一員として戦える最後の試合なんで、まあ、こうやって満了って言われても、最後の試合でメンバーに入れてもらえてるってことは、まあ、それだけ、信用されてるってことだと思うので、しっかりと最後まで戦い抜こうと思います。まあ、またね、終わってから、今後のことを考えたいと思うんですけど、まあ、とりあえずは明日試合しっかりと勝って、優勝を決めていきたいと思います。